ちゃんいらっしゃい、命の誕生。この時間は沖縄市三郷にありますアイレディスクリニック協力のもと、お産の瞬間を録音してお届けするコーナーです。命の誕生の瞬間はとても感動的です。お産がもっと身近なものになればと思い、アイレディスクリニックのスタッフさんが録音してくれた赤ちゃんの産声の音源を放送しています。今日はお二人のお産の瞬間をお届けしますよ。まず、一人目はこちら匿名希望さん。無事に出産し、赤ちゃんとの握手から始まるそうです。赤ちゃんがとっても元気な産声を聞かせてくれました。立ち会っているお兄ちゃんからへその緒への疑問も出たそうですよ。コメントはママとパパです。それではお聞きください。しますよ。見て見て、こう、はい、誰が見るかな、最初に。あ、兄ちゃんですよ。初めまして、ようこそ甲羅家へ。待望の女の子、みんな楽しみに待ってました。これから家族みんなで仲良く楽しい思い出をたくさん作っていこうね。よろしくね。はい、立ち会いできなくてごめんなさい。生まれてきてくれてありがとう。初の女の子なのでね、可愛く優しく育ってください。唯一お母さんと二人なので、女の子がね、仲良く二人でお兄ちゃんたちも優しくしてくれると思うので、たくさん甘えて頑張ってください。お母さんもいろいろ大変ですけどもね、4人目やっと女の子が生まれたのでね、一緒にまたみんなで楽しく過ごせたらいいと思っているので、のびのびと成長してください。お父さんのこと嫌いにならないでください。以上です。どうかな。はい、おめでとうございます。とっても元気な産声だね。もう本当にもう元気いっぱい、健康って感じね。まあ、4人目のお子さんということでね、もうお母さん、ベテランお母さんだよね。で、上の、3人のお子さんは、お兄ちゃんたちということでね、女の子4人目、4人目の女、4人目にして女の子ということなんですが、ということは、お兄ちゃんたちは、団子3兄弟だね、男の子3人のね。そして、そんな、たくましいお兄ちゃんたちの、下でね、すくすく育つんだはずね。もう可愛いはずよ、女の子。お兄ちゃんたちからしたらとっても可愛がるんじゃないのね。いいはずね。はい、本当、おめでとうございます。お父さんのね、お父さんのこと嫌いにならないでねっていう言葉が可愛らしかったですね。女の子はね、どうしてもね、こう成長して思春期頃になるとね、もうお父さんとはなんか歩きたくないとかさ言い出すけれどさ、うちも娘がいるんでね、あれですよ、もう本当ね、かわいそう。結構いろいろちょっとね、うざがられたりしてかわいそうだけど、でも楽しそうよ。またね、この思春期を超えた後にまたね、仲良くなるんじゃない？
もうね、楽しみだね。これからすくすく成長していくと思います。家族皆さん仲良く、楽しく過ごしてください。はい、続いてラジオネーム、こちらはルアさんですね。立ち会っているパパに応援されながら頑張って出産、赤ちゃんと握手し嬉しそうなパパ、コメントはパパとお姉ちゃん、最後にママです。それではお聞きください。ママルア、おめでとう。おめでとう。ルアいらっしゃいだね。野村家にようこそ。ようこそ。あやなお姉ちゃんがいっぱい面倒見てくれるね。イエイ。ママに一言。ママに一言。辛そうでかわいそうだったけど、これからお母さんとして頑張ってほしいです。ルアには？ルアにはもう天使すぎてもうやばい。これからよろしくお願いします。これからも家族4人で頑張っていこうね。おめでとうございます。生まれてくれてありがとう。そしてまたママにしてくれてありがとう。幸せになろうね。終わり。はい、おめでとうございます。もう面白いお父さんだね。デイジ美人って言ってたね。かわいいね。とっても明るくてね、もういいですね。明るいお父さん、明るくて、またお姉ちゃんもすごくハキハキとした、ね、感じで、もう天使すぎて。妹ちゃんのことかな、このね、妹だよね。そうだよ、妹の、妹ちゃんのことね、天使すぎてやばいとか言って、かわいいですね。お父さんお姉ちゃんがもうこんだけ賑やかだから、あ、なんかいいなね。もう想像できちゃいますね、声のトーンとか、声でね、話してる感じとかで、すごい明るくて賑やかな家庭なんだろうなっていうのが想像つくんですけれど、うん、いいね。もう何、これからもまたさらにね、赤ちゃんが加わってね、さらにもう倍率なんじゃない、さらにもパワーアップした、ね、パワーアップして明るい家族になるんじゃないですかね。うん、はい、ありがとうございます。それにしてもお父さん、なんかこう立ち会ってる感じの時も、多分あの声はお父さんですよね。なんかこう全然こう出産ね、なんか男の人って結構立ち会うとビビるというか、ちょっとね、うわって、なんかちょっとね、少しこう腰が引けるような感じのお父さん多いかと思うんですけど、うちのお父さんもそうだったんですけどね、そんな感じじゃなくて、こうグイグイな感じでしたよね。すごいたくましいお父さんです。うん、はいはい、本当ありがとうございます。さあ、それでは、このコーナーでは皆さんからのお産に関する思い出や、また出産を控えるお母さんに対するメッセージもお待ちしてますよ。続いてのコーナー行ってみましょう。続いては教えて北条先生のコーナーです。このコーナーはアイエリスクリニックの院長、北条秀志先生にお産について、時には社会的なテーマを取り上げてお話を伺い、インタビュアーの上条美希さんとの、ご対談方式でね、内容を毎週お届けするコーナーです。今回はアイレディースクリニックは今年の5月から始めている妊婦外来についてです。妊婦外来を始めるにあたって、北条先生のどのような思いがあったのか、
妊婦外来ではどのようなことをしているのかということをお話しいただきました。それではお聞きください。はい、先生こんにちは。こんにちは。もう夏ですね。はい先生、こんな白い洋服着けて暑くないんですか？うん、大丈夫です。スーツみたいなの着てますけど、そうですね、うん、夏になると、はい、どうですか、お母さんたちって元気になるんですか？夏バテし始めたのか、でもやっぱり梅雨明けたからちょっとみんなも気持ちね、なんかいいかなって感じがするね、うん、なんか明るくなります。そうそう、何やら新しい外来ができたそうですね、うんうん、そうですね、妊娠外来、うん、はい、まあ、助産師外来っていうのはね、どこの病院も今はやってますけれども、はい、なんていうかな、その妊娠のことだけじゃなくて、まあ、特に沖縄ってこう若い子だったりね、はい、要はまだ生活の基盤ができてない、ね、人たちがこう産むことも多いのでね、うん、産むのは本当一瞬、要は子育てからが本当のね、うん、大変さなわけだからね、だから妊娠中に、まあ、本当にその生活設計からね、そういう悩み相談からね含めて産める場を作ろうとね、うん、まあ、時間はね確かに10分程度かもしれないけどもね、でもね結構好評よ、なんかもう、ああなんか解決しなくても、ああ旦那の悪口言ってすっきりした、ありがとうって感じ。なんかぶつけようもないね、この、まあ、例えば旦那が私が妊娠してるのに飲みばっかり行って帰ってくるのは夜明け方だとかね、せめて行っていいけど早く帰ってきてほしいとかね、そんなね、やっぱ付き合いもあるから仕方ない、あれはストレスあるよね、でもやっぱり早く帰ってきてあげるとかね、ちょっとそこら辺のね、配慮がね必要だ、まあ、そういう時はちょっとね、あんまりも奥さんが泣いてたらちょっと旦那呼び出してあげる、僕の場合はね一緒に考えよう、妊娠にね、赤ちゃんのことって感じでね、これってあれなんですか、妊娠外来お願いしますって言ってから来るんですか？いや、もうこちらからね、妊娠初期と中期と臨月とね、まあ3回ぐらい、もうなんかないって感じでね、僕はね、やっぱり医者の僕にはまあ話せないことでもね、看護師さん、助産師さんには話せるのでね、女性同士だったりね、そういうのを少しでも、まあ、ただ産んで終わりじゃなくて、うん、まあ、その本当に妊娠中の悩みから生活の悩み、家庭の悩みね、そういうのにもきめ細かくね、こう対処、なんていうかな、手助けできることがあればね、うん、いいなとね、結婚して赤ちゃんがこんなはずじゃなかった、っていうのは僕嫌だからね。そうですね、うん、なんかやっぱり仲いい人とか、うん、家族にも言えないことってありますもんね。そうそうそう、うん、そこね、なんかやっぱり逆に、まあ、まあ僕もこうこのアラフィフだからさ、やっぱ思うのは、好きすぎて逆にこの人に自分のそういうなんていうの、だらしない見せられない女性とかね、いますね、そういう時にやっぱ本音が出て我慢我慢しちゃうから、はい、旦那の前でもね、昔なんかテレビでもあったでしょ、旦那には自分のすっぴんを見せない、はい、いますね、いますね、そういうのもね、やっぱり、はい、でも夫婦なんかっていうのはさ、やっぱり相手のお互いの欠点も含めて、うん、受け入れるのが夫婦だからさ、ね、あ、そういうのはね、まあ、若いうちはどうしても、ね、やっぱりこう気持ちは分かるけどね、うん、まあやっぱり奥さんの前でおならできるようになれば、あ、ごめんって済ませられるよね、関係ぐらいになれるようにね、そうですね、そういうのを目標に、妊娠外来ね、あとはやっぱり今、まあ、多いこの産後のうつ、あ、うつ、それを、ね、発生させないためにも産後もね、少し、まあ、5分10分短いかもしれないけどね、前々みたいにこうちょっと旦那の文句だったり、ね、聞いてあげるだけですっきりしてから聞いてくる、ね、旦那の文句結構あるですね、うん、そうなんだ、それを聞くたびに早く父親ばっかりやらないかんなとちょっと前に父親全員集めて、はいはい、こんなこと言うてこんなこと思われるよとかね、そういうね、実体験、経験を踏まえた話も含めてね、ちょっとお父さんたち集めての、ね、父親クラスをちょっとね、やらんといかんと思いつつ、ちょっと忙しすぎてできてないけど ね、 いいですね、それが次の目標です、はい、この妊娠外来っていうのは、うん、初めて聞いたんですけど、うん、
きっと初ですよね。うん、まあ、あるんですか。うん、まあ、助産師外来の延長を細かくしたものだからね、その、あ、じゃあもっと細かいケアっていうか、そうだね、もっと細かいおせっかいですか。そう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 なんですね、いいですね、うん、そんな感じでね、少しでも寄り添っていける、ね、まあ、医療としてだけじゃなくてね、その病気を見る、人を見るとかね、それ大事だと。まあ今やっぱりね、医療を高度化してさ、その病気しか見てないね、やっぱり医者も、ね、医療も多いわけで、それでもね、あの悪くはないけども、まあ町医者だから僕はね、やっぱり見るのは人を見て、ね、その人をどう幸せにするか、ね、考えていきたいと思います。すごいいい外来ができました、はい、皆さんぜひ来てください、はい、おせっかいされに、はい、ではまた来週、はい、はい、北条先生、名城さん、ありがとうございます。助産師さんだったり看護師さんにこう妊娠中の悩みとかね、生活の悩み、そういったものを相談、そういったものの相談に乗ってくれる、ということでね、このいいね、こういった外来、妊婦外来活用して、ね、安心してこうお産に臨みたいし、お産、お産が終わってからもまたね、相談もできるだろうし、多分ね、だからやっぱり特にね、やっぱりあの妊婦さんの時ってなんだか初め、特に初めてのお産の時っていうのはなんでだろう、いろんなことが分からなかったりね、不安になったり、いろいろあるんだよね、思いがね、うん、だからそういった、ことをね、助産師さんだったり看護師さんがね、相談に乗ってくれる、こう妊婦外来いいですよね、うん、で、まあ、先生もお話しされてましたけど、パパの愚痴をね、言ってすっきりしたという方もいたとかって言ってましたけど、本当妊娠中はね、もうこれは結構大きな問題になるよ、生まれてからもね、もうとかって思ったりすることも多いしさ、まあ、でもね、やっぱりあのあれなんだよね、赤ちゃんがこうお腹の中にいる10ヶ月っていうのはね、やっぱりそうやって少しずつ不安とか ね、いろんなものを乗り越えていきながら母親としてこうね、あの出産に挑んでいくわけで、お父さんっていうのは、パパっていうのはね、急にもうね、お腹から出てきてこんにちはってところから始まるので、ちょっと戸惑うところもあるのかもしれません。だからこそやっぱりね、お腹にいる時からこう声をかけたり、ね、絵本のお腹の、ね、赤ちゃんに向かって絵本の読み聞かせしたりすることで、こう、ね、不正っていうのをこう、ね、育てていく必要があるんじゃないかなと思うんですけどね。特にね、待ってね、女の人と男の人ってね、考え方が違ったりするんだよね、うん、だからさ、あれをね、本当にこう先生お話しされてたけれど、次の目標は父親学級を作ることってお話ししてましたけど、本当に作ってほしいですね、早く。うん、もうね、私も結構喧嘩したよ、旦那と。なんかでもね、こううまく伝わらない部分があったりするんですよね。やっぱ違うんだよね、こう思考回路みたいなのが違うのでね、そういったものも含めてね、ぜひね、父親学級早く解説してほしいなと思います。うん、さあ、お母さんの幸せ、それは家族の幸せ、アイレディスクリニック。アイレディスクリニックでは、これからもお母さんの幸せを一番に考えた出産を行います。このコーナーでは、皆さんのお産に関する思い出、また出産を控えるお母さんに対するメッセージ、そして、北条先生に、聞いてほしいことなどありましたらね、ぜひメッセージください。宛先は fm792@fm-nirai.jp までお待ちしております。お母さんの幸せ、それは家族の幸せ、アイレディスクリニックの提供でお送りいたしました。